今日知事ちょっとあのいつもと違うマスクをつけてらっしゃると思うんですけれど、そういったマスクの問題っていうのはどういうふうにお考えでしょうか。もう本当にマスクがですね、今や世界の通貨をしのぐ存在になってきているのではないかということで、マスク外交などという言葉まで出てきております。まあ、本当にマスクは一つのもうあの安全の印というふうにされているだけにですね、皆さんお求めになるいろいろと工夫もされていると思います。医療用のマスクの確保等につきましては、今日もですね、あのそれぞれの病院でどれぐらい必要なのかなどもチェックをし、さらに確保にですねしっかりと都として対応していきたいと思っております。ちなみにあの今日のマスク、私のマスクは手作りで、はい、あの近所の方がお届けいただいたもので、ございまして、はい、あの皆さんやはりいろんな工夫をされているということかと思います。はい。